金量がすごく多くなります。はい、皆さんどうもこんにちは、キリアスチャンネルの海です。この動画では多くの方の投球送球の課題改善のための動画を配信しております。今日は大阪府にある、岸ジャガーズのキリアス体験会に参りました。それではこの短時間の間に、選手たちがどのぐらい変わるのか、キリアスを使ってをご覧いただきたいと思います。今投げることに関してもっとこうなりたいとかある？もうちょっと速く、あ、スピード、はい、回転数、回転数割りたい。100キロの1348回転。 OK、 カメラで、うん、お、それ行こう、それ行こう。これを簡単に言うと、これをうまく投げれたら投げる 投球とか送球も良くなりますっていうボールも、まあ、キャッチボールするみたいに普通に投げてほしいんですけど、綺麗にまっすぐ飛ぶように投げてほしいです。ちょっとだけヒント、こう投げる瞬間ここで離れるとします。投げる瞬間に羽がこうなってたらまっすぐ飛ぶ、下に当たる、下に行っちゃうね。だからもし自分が投げた時にまっすぐ投げるつもりでも下に行ってたりしたら、あ、そうなってないかなとかっていうのを考えて、次は上にボートを掘ってみるとかっていうのをやってほしいです。はい、ある、はい、楽しくやってくださいね。はい、じゃあ行きましょう。はい、最初は10メートルぐらいの距離でキャッチボール始めてもらいました。見ての通り、切れ出すが下に向かって飛んでいく選手が多いですね。これは普段手首を使って投げている証拠で、羽が下を向いてしまうのでうまく遠くへ飛ばない原理となってます。お父さんコーチお願いします。難しいですか？お、左、サウスポー。お、いや、うまいな、うん、難しい。ね、慣れてきたら簡単。お、慣れてきたから、ちょっとまだ5分も経ってないぐらいですね。慣れてきた。お、ちょっと慣れてきた。思い切って大きく。結構慣れてきてる。いい感じだね。投げていくうちに遠くへ飛ばそうとして自然と手首が立ってくるのがキルダスの特徴です。手首の力だけじゃなく体全体使って投げようとするんですね。なんかこれで強く押せてる、押せてる、それで感じがある。じゃあ5分ぐらい投げたんで、次この辺ぐらいまでちょっと下がってきてもらっていいですか？この辺まで下がってきてよ。この辺、上級生、この辺まで下がってきて。距離伸びたらどんな感じ？いや、なんか急にこう縦になってしまってやりにくい。あっち、あっち行けない。55分。うまいね、向こうの子。若干ちょっと下行く傾向が強いから、頭の上にボートを掘っていいから、ボートを掘っていこう。今度ボート掘んねんで、頭の上にボート掘んねんで。そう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 、ほら、ここまで届いてんねん。もう体がしっかり使って、遠くに遠くに投げて、そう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 、それそれそれ、いいね。最初は難しかったけど、やっぱり慣れていったら投げるようになる。お、うまいよ。ちょっと投げ見せて、いい持ち方しますね。うまい、いいね。指のかかりの感覚をやっぱり増してますね。最初の体験とかっていうの、あーな、オッケー。胸めがけていきましょう。胸、おー、あ、ナイスボールやね。でも今の大暴投になるのはとてもいい傾向です。もっともっとまだ早い。これは普段手首を使って下に投げていた分、手首を使わず投げているからです。暴投になっている球をよく見てもらうと、すごいいい球いってますよね。これを切り出すマジックと呼んでます。回転数何倍だったっけ？1400。お、94、1581、上がってんだ。お、909回転やん。76、めっちゃ上がってるやん。1360回転。
98、1516、綺麗な姿見てどうでしたか。強いボールが投げれるようなった。指にかかりやすくて、あ、ボールが楽しかったけど、あ、はい、オッケー、あ、楽しかったし、うん、あ、楽しい上にさらに上手くなれるから、あ、綺麗だし最高やな。最高、いいね、綺麗、最高です。今回ですね、選手たちに話を聞くと、スピードを上げたいとか、球威を上げたいという声が多くあったのですが、実際にキレダスの体験をしていただいて、テクニカルピッチで球速を測るとですね、大幅にスピードアップはちょっと今回見られなかったんですけども、回転数が上がったのと回転軸が安定したっていう傾向は顕著に見られたのかなと思います。回転数が上がって、やはり自分の球が速くなったって感じた選手もいた感じですし、あとは指導者の方たちですね、もういつもと投げているボールが違うなっていう印象を持たれたと言われていましたので、効果はすごく実感していただけたのかなと思います。またチームにどれだけレベルアップしたか見に行かせていただくと言っているので楽しみにしております。